何問正解できるかな？ピクミンブルームクイズ。こんにちは、ママルコです。今回はピクミンブルームのクイズをやっていきたいと思います。前半は優しめの問題から、後半はだんだんと難しくなっていくので、ぜひ最後までチャレンジしてみてください。全部で15問、3択問題で出題します。それでは早速行ってみましょう。第1問、赤色、黄色、青色の苗は1000歩で育ちますが、グレーの苗は何歩で育つでしょう。1、3000歩。2、5000歩。3、1万歩。正解は、2、5000歩。ピクミン2初登場の白ピクミンと紫ピクミンの苗は3000歩。ピクミン3初登場の羽ピクミンと岩ピクミンの苗は5000歩で育ちます。第2問。この花の名前は何でしょう？ 1. リンドウ。 2. カトレア。 3. ヒヤシンス。正解は 3. ヒヤシンス。ちなみにリンドウはこちら、カトレアはこちらです。第3問。スーパーマーケットの近くで見つからないのはどのデコピクミンの苗でしょう。 1. お菓子。 2. バナナ。 3. キノコ。正解は 1. お菓子。ちなみにお菓子のデコピクミンの苗はコンビニの近くで見つかります。第4問。キノコおかわりチケットを使うことで、すでに5人参加しているキノコにも参加できるようになりますが、最大何人まで参加できるでしょう。1、10人。2、15人。3、20人。正解は、3、20人。キノコおかわりチケットはキノコに参加した後すぐに消費されます。チケットを使った後、途中でやめてもチケットは戻ってこないので注意しましょう。第5問。シルエットクイズ。このデコピクミンは何でしょう。1. キップデコピクミン。 2. コスメデコピクミン。 3. 花札デコピクミン。正解は 2. コスメデコピクミン。比べて見てみるとこんな感じです。全部四角くて似てるのでちょっと難しかったかな。第6問。デコピクミンの種類が増えるともらえるデコピクミンバッジ。見習いは1種類。駆け出しは7種類。一人前は30種類ですが、次のベテランは何種類でしょう。 1. 50種類。 2. 70種類。 3. 100種類。正解は 3. 100種類。その次の達人は200種類。博士は500種類。そしてなんと1500種類のデコピクミンバッジもあるそうです。これ持ってる人まだいないんじゃないかな。いたら教えてほしいです。第7問。花を植えながら歩いている間、プランターパックに植えた苗の成長が早くなるボーナスがありますが、その上限は何パーセントでしょう。 1. 20% 2. 25% 3. 30%。正解は 3. 30%。 成長ボーナスは初めは 10% からですが、歩いているうちに最大 30% までアップします。
パーセンテージは花植え中にプランターパックを見ると表示されるので、こまめに確認して 30% を目指しましょう。第8問、具材や味がそれぞれ違うラーメンのキーホルダーデコピクミン。具材にナルトが入っているピクミンは次のうちどれ？ 1. 羽ピクミン、 2. 岩ピクミン、 3. 紫ピクミン。正解は 1. 羽ピクミン。どのラーメンも本当にすごく美味しそうなんですけど、個人的には紫ピクミンのてんこ盛りラーメンが気になっています。みんなはどうかな？第9問、ビッグフラワーの近くで花植えを行うと、ビッグフラワーは成長して開花しますが、開花したビッグフラワーが葉っぱに戻るのは何時間後でしょう？ 1. 12時間後、 2. 23時間後、 3. 24時間後。正解は 2. 23時間後。葉っぱに戻ってしまったビッグフラワーは近くで花植えをするとつぼみになり、また花が咲くので、近くを通るときには花植えをして咲かせてあげましょう。第10問、シルエットクイズ。これはショップに売っているミーコスチュームのシルエットですが、何ピクミンのなりきり着ぐるみでしょう？ 1. 赤ピクミン、 2. 青ピクミン、 3. 白ピクミン。正解は 1. 赤ピクミン。青ピクミンと白ピクミンは花なんですけど、赤ピクミンは葉っぱなんですよね。ちなみに紫ピクミンも葉っぱです。その他の黄ピクミンと岩ピクミンはつぼみ、羽ピクミンは花です。第11問、この中でお使いのスピードが一番速いピクミンはどれ？ 1. 羽ピクミン、 2. 紫ピクミン、 3. 白ピクミン。正解は 1. 羽ピクミン。例えば同じ距離のお使いで1匹の時の時間を見てみると、羽ピクミンは4分で一番速く、2番目は6分で紫ピクミン、3番目は9分で岩ピクミンと白ピクミン、赤、黄、青ピクミンは18分かかります。かなりスピード違いますよね。お使いから早めに帰ってきてほしいときは羽ピクミンに頼みましょう。第12問、一度の花植えで花を250本植えるごとにボーナスコインが1枚もらえますが、1日に獲得できるボーナスコインは何枚まででしょう？ 1. 20枚、 2. 40枚、 3. 60枚。正解は 3. 60枚。私はまだ最大で20枚くらいまでしかもらったことないんですけど、1日に60枚ってすごいですよね。少なくとも1万5千本を植えてるってことなので、いつか遠出する時にでも実現してみたいです。第13問、スペシャルエキスをあげるとピクミンの仲良し度は赤いハートだと1つ分上がりますが、黄色いハートだとどのぐらい上がるでしょう？ 1. 4分の1、 2. 2分の1、 3. 1つ分。正解は 1. 4分の1。スペシャルエキスをあげたとき、ピクミンは花を咲かせて花びらを回収することができるので、忘れずにゲットしましょう。5月のイベントだったトランプデコピクミン。ダイヤの7を身につけているデコピクミンは何ピクミンでしょう？ 1. 白ピクミン、 2. 岩ピクミン、 3. 羽ピクミン。
正解は2、ユアピクミン。イベントは5月31日の昨日が最終日だったんですけど、残念ながらダイヤの6の紫ピクミンだけゲットできませんでした。みんなはコンプリートできたかな？第15問、最終問題です。ピクミンがお使いで持って帰ってくるポストカード、そのポストカードの右上に貼ってある切手の数字で次のうちないものはどれ？ 1.30 2.80 3.100。正解は2.80。基本的には30円切手が多いんですけど、たまに15円や50円、100円切手が出ることもあります。自分のポストカードはどうなってるのか、ぜひチェックしてみてください。ということで今回はピクミンブルームクイズをやってみました。何問正解できたでしょうか？全問正解できた人いるかな？ぜひコメントで教えてください。私 SNS あまり得意ではないんですけど、今 X で毎日投稿頑張って見てるので、よかったらフォローしてもらえるととっても嬉しいです。ピクミンの可愛い動画や小ネタなどもぜひ見てほしいです。チャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。なんだかお願いばっかりになっちゃってすみません。それでは次の動画でお会いしましょう。また見てね。バイ。